こんにちは、秋葉仁です。今僕ですね、温泉に入ろうと思って、探しながら来たら、なんと面白い温泉があるっていうんで、ここに来たんですけど、ここがですね、日の影温泉駅という、ちょっと駅の名前がついてるんですね。で、ここに車で着いた時に、目の前に現れたのがこの列車です。今はもう廃線になってて、これはもう、展示というかそういう形になってるんですけど、なんでもこの中宿泊もできるみたいで、なんかねテレビとか湯沸かし器とか置いてあるんですよね。ちょっと面白い感じですよね。でこの後ろがおそらく温泉になっているんではないかというふうに思います。はい、このようにですね、中がもう、改造されて室内っぽくなってる。あ、本当だ、クーラーもついてるし、こっち側テレビとか湯沸かし器とかあるので、このまま宿泊施設として利用できるみたいです。もう下のところにはですね、エアコンの、ファンも置いてあって、完全に展示というような形になってますね。ここに踏切もあります。踏切も。おー、星雲。こういう、列車がありますね。あららら、あ、こっち側から乗れるんだ。ちょっと見てみようかな。ちっちゃくなってるんだ。一個一個が。ほら、こんな感じで。なるほど。よ。はい、こちらがですね、宿泊で、あ、ベッドもあるし、テーブルもあるしと。おー、ちょっとおしゃれですね。こういうところに泊まってみたいような気もします。で、これがですね、1、2、3、4つ、4部屋あるような感じですね。こんな感じでですね、今は宿泊施設として使われております。ツインベッドですね、これね。いや、なかなかいいじゃんね。おしゃれじゃん、こんなの。泊まったら。めちゃめちゃいいよ。おー。あ、ここに扉があるんだ。ここが入り口で、こっちがサブの出口というような感じかな。ほー、意外と考えてますね。もともとここには列車が通っていて、もともと使われてたとこみたいなんですけどね、こういう駅の看板もあります。なかなかいい感じですね、これね。いや、川のせせらぎを聞きながら、多分上の温泉場で温泉に入ると。そしてここにはですね、足湯もあります。足湯の方は無料で使えるのかな。そんな形になってますね。あらららら、おしゃれじゃないですか。ここでですね、ちょっと暖かく、ぽちゃんと浸かると。ああ、温度41度、2度ぐらいですかね。いい感じでございます。はい、この施設内にはですね、このような信号があります。そしてね、いろいろの昔の、運賃表だとか、それからこの中には、その当時のものですね、いろんなものが展示してあると、いうような形になっております。いや、高千穂鉄道切符売り場とか、あ、昔は SL も走ってたんですね。で、ほら、ここもうかなりこうやって荒れてたみたいなんですけども、それを、直してきれいにしたと。で、今の宿泊施設だとかができたというような形ですかね。いや、なかなかね、ここいい感じですよ。雰囲気がいいからね。もう今はね、廃線になっちゃってるけどね、これも時代の流れなんでしょうかね。はい、ということで、これから温泉に入ってゆっくりと疲れを癒していきたいと思うんですけども、ここね、ちょっと泊まってみたいぐらいの、いい感じに、列車が置いてあります。そして前の川のね、せせらぐ音を聞きながら温泉入ったり泊まったりということができる、施設になっております。ぜひこちら、お近くに来た時にはですね、ここ寄ってみてください。かなり癒される雰囲気あります。はい、ということで温泉に入ってさっぱりしてきました。この後ろにあるね、宿泊施設で泊まってもすごく、いい感じだと思うんですよね。そして僕の後ろにですね、かつて使われたと思われる線路の跡が残ってます。まあこういうのもね、見れるのも今となったら懐かしい思い出なのかもしれないですよね、地元の方々にとってはね。なのですが、僕らにとってはすごくいい落ち着く感じでございます。ぜひ皆様お越しください。